はい、皆さんこんにちは、のてんです。信長の野望大使やってみましょう。さあ、前回はこちら、なんと佐田家関西へ進出しました。徳川家康様の力を借りして現在西軍とね戦いを繰り広げております。さあ、引き続き卑怯道を邁進していきましょう。よーし、やっていきまーす。さあ、前回はですね、こちら豊臣家から大阪城、有岡城、そして歓喜城を手に入れました。なので今回はそうだな、引き続き豊臣家から領土を取って、で浮竹と戦っていきたいかな。浮竹、さあでは行きましょう。まずは時間を進めよう。ちょっと兵糧がね、心もとない。で朝廷より使いの者が来ております。あ、初めて朝廷の者が来た。はい、公家沢田正幸殿、貴殿の主上に対する無二の責心、我らも常に感じておるぞよ。話は変わるが、近頃は何かと物入りでの、少しばかり両立ててくれぬか。まあ金はあるからね、まあ簡易1個ぐらいあってもいいんじゃないでしょうかね。じゃあ買います。はい、いいでしょう。さあ、でこっからどうしていきましょうかな。ああ、そうか、相馬家が伊達家によって滅ぼされました。伊達家の勢いがすごい。で地震、まずい、私たちだいぶかぶっちゃってる、やばい。これはええ嘘嘘、大地震により歓喜城で多くの民が命を落としたようです。マジか。えらいこっちゃ。あーきつい。で和歌江の貯水池など6施設が地震により被害を受けました。これも痛い。最上家と通称を結べる間がありました。じゃあ結んでおきましょう。はい、くー、報告いたします。先月の勝者。さあ、ではじゃあ次はこちら、築城やっていきましょうか。じゃあ築城はね、だいたいこの辺かな。戦場上限が狭いところがいいかな。あ、5000城、ここは上限5600か。いいね。じゃあここ建てましょう。あー、でもいい感じでね、施設も建てれそうなんで、じゃあ建てておきましょう。はい、かしこまりました。さあ、いい城ができたね。でもう一個ぐらい建てておきたいな、この辺。そうだな、まあここだな。土地王城、はい、じゃあ土地王城も建てておきましょう。はい、かしこまりました。さあ、なんと拠点が2つもできたの。じゃあ次はこの辺りに、宿場町も建てておこうか。あー、建てれない。なんでなんでだ。あー、まあいいや。さあ、では進めていきましょう。はいよ。で、こちら小早川家が立花家によって保護されました。九州も暑いね。これより表情を始める。さあ、表情でございます。大地震で民が苦しんでおる。今さら対策しても、そうですね。まあとりあえず今回はそうだな、あ、論議のポイントがだいぶ溜まってるね。なのでじゃあここは軍事と論議でいきましょうか。はい、でピッカーはなし。沢田正幸、そして直江兼続からの、じゃあ上杉海勝、いいね。これにて表情を。さあ、これで新山抜擢海が取れる。提案強化軍事も取れるか。いや、ここは新山抜擢海いきましょう。はい、さあ、で次は、城攻めの極意か、波状土配備。これは、波状土、じゃあ取りましょうか。はい、じゃあ取りましょう。で、足軽重要も取っておきましょう。はい、で、効率的投資、これも取っていきましょう。はい、いいでしょう。ゲチよ。さあ、動きましょう。じゃあ私たちはこちら浮竹を攻めていきましょう。さあ、徳川家に取られる前に浮竹攻めるぞ。相手にとって不足なし。ただいよ、冥土の土産だ。沢田が軍略徳と味わうがよい。いやー、噂にたがわぬ卑怯っぷりですね。驚きました。さあ、で毛利家取る。で吉川家も取る。助田家。あー、イエス様ありがとうございます。助田するぞ。あー、で最上義明様ありがとうございます。で浅野家もありがとう。さあ、でこれでここばかりの品、兵糧5700、ありがとう。さあ、ではじゃあ徳川家から早速援軍を借りましょう。まずはこう、あ、なんか兵少ないな。こうして、でこれで兵数27000、大きい線5600で借ります。はい、ありがとう。さあ、では行きましょう、攻めるぞ。まあ攻めるとしたら、そうやな、とりあえずじゃあ鳥取城行きましょうか。で兵はこんなにいらんので、いや、こう、あーで、徳川家様出てきてくれてる、サンキュー。じゃあこうしましょう。はい、
あーで向こうは1万2000出てくるか。まあ大丈夫です。出陣する。で次はじゃあ私たちはこちら、ここ津山城はちょっと不利だから、じゃあ天神山城行きましょう。で兵数はこんなにいりませんので、じゃあまあ1万2000ぐらいでいいや。さあ行きましょう。出陣します。さあ二方向から攻める。さあ兵糧が心配だけれども、さあじゃあこの辺りで対面使っていこう。仮太郎関、よしギリポイントが足りた。我に続け。さあ兵糧大事にね。行きましょう。さあ浮田攻め行きましょう。はよ。さあまずはどっか拠点取れるか。でまずは鳥取城到着。鳥取城は強行24日早い。こっちから浮田忠家、あ当主直々に来るんだ。直々にね。で天神山城、はい。さあ大丈夫かな。さあ戦場狭く勝敗の行方は分かりません。行きましょう。大丈夫だ、私たちなら大丈夫。はい、天神山の戦い、直江兼続 VS 牧国信って呼ぶのかな。さあでは兵数は互角、行きましょう。さあ頑張るぞ。さあ行きましょう。はい、海戦天神山の戦い、後に続け。行きましょう。今回私はのろし金の奈落で、向こうが陣とのろしか。さあ行きましょう。まあお互いのろしがあるわけなんですけども、まあ私たちの方が舞台は大きいので、まあ待っていれば私たちの方がだいぶ差がつくというか、うん。さあすでに私たちの方が兵数上ですよ。さあ向こうがどう動くかですよね。さあでは、ご命令を。はい、覚悟は良いか。なるべく徳川家の舞台に前出てもらいましょう。さあ頑張って。この方も徳川家の家臣かな。はい、さあ行こうぜ。あーで汚染、でさあどうでしょう。はい、さあ待てば待つほど私たちの方が有利だよ。で回避持ち、あーいるね。じゃあこっちから後ろ回ってお覚悟願います。はい、さあ大丈夫、それできる。よし、じゃあこの辺から、じゃあこうやな。はい、お覚悟願います。さあ行ってみましょう。さあちゃんと動けるかな。さあ行け。さあ壊せるか。あーで向こう気づいた。あーで来た来た来た、渡辺勘弁。じゃあそうですね、じゃあこうして、でこうだな。始めるぞ。ライレンさん、はい、始めるぞ。あ、下妻ライレン出てるんだ。ゲチよ、覚悟は良いか。でこう始めるぞ。はい、後期でもう一人いた。ゲチでこう囲んでしまえ。始めるぜ。はい、始めましょう。で、おとりちょっ先方そこか。今ぞ攻め込め、攻め込むぞ。はい、行きましょう。で、始めるぞ。じゃあ直江城で、はい、こっち来い。親友を決するぞ。音一はなんかさせねえ。容赦はせん。で、あ、本田小松ちゃん、あは恐れるな。うちのせがれの嫁が来てる。で、もうすぐでのろし壊せるよ。おい、やりたい。さあ、なんとか音一を発は失敗させた。いいね。好きだらけだ。で、ここはそうだな。じゃあ、奮闘、はい、頑張って。で、のろし壊した。ねえ、あの三部隊向かってるから。はい、逃げて、逃げて。ご命令くださいませ。で、奈落誰か助けに行ってあげて。まずい、捕まった。油断しました。はい、さあ、帰ってこい、帰ってこい。愚か者には死あるのに。こっち、はい、さあ、行こうぜ。で、ご命令を。こっち戦にやっか。ゲチよ、でこう行って。覚悟は良いか、始めるぞ。さあ、こっち助けてあげて。始めるぜ。ゲチよ、はいはい、覚悟は良いか。さあ、あとは待てばいいんですけども、囲まれた。よりとい。こっち来い、こっち来い、こっち来なさい。さあ、逃げれるか。はい、よりとい。さあ、大丈夫。はい、さあ、さあ囲ってしまい。行こうぜ。で、奈落我らが。さあ、倒した。ごめん。じゃあ、ちょっと休憩。わあ、ちょっとどうでしょう。あー、で、壊滅した。まずい。負けるとは。あー、や、意外といい勝負。で、こう。ご命令を。こう。命令してくれ。でこうです。始めるぞ。さあちょっと回復しましょうか。さあ、小町さん下がって。ご命令くださいませ。
さあどんどん私たちのが兵数増えていくわけなんですけど、やりたい、はい、さあ、はい、始めるぞ。ご命令くださいませ。少しでも自由に戦おう。はい、始めるぞ。叩き潰せ。ご命令ゲチュ、はい、始めるぞ。叩き潰せ。敵の居場所、さあでこっち来た、知れました。敵の居場所、さあで、総大将来た、で総大将来たぞ。うーん、向こうも結構強い。で、よし、一部隊倒した。で、いいね、はい、始めるぞ。さあ、なんとか全滅を狙ってた。で、こまっちゃん、はい、こっちで、はい、攻撃した。はい、で、ライデン、はい、覚悟しろ。さあ、どうでしょう。やりたい。はい、王子、油断したよ。さあ、こう囲う、囲う、はい、始めるぞ。あ、で、ナイス、いいよ。強撃をした。前へ、素晴らしい。敵の居場所、さあ、で、こっち来た、知れました。よし、ナイス。ゲチュ、やりたい、はい、前へ、成功、覚悟しろ。みんな進むのだ。さあ、こうだ。皆さん、どうかお気をつけて。さあ、この部隊を集中攻撃、はい、強撃攻撃攻撃、うん、挟め、取りま挟め、はい、前へ、いいですよ。ごめん、成功、これほどと。よし、ナイス、回想突き寄り、OK、足軽隊、さあ、これで、よし。さあ、残るは総大将のみ。さあ、加工へ、攻撃攻撃、いけ、稽古をつけてやる。さあ、どうでしょう。はい、OK、 容赦はせん。さあ、これで浮田攻め相当順調になるはず。さあさあさあ、この勝ちが明日を切り開く。さあ、城攻めもできるでしょう。でも結構被害でかかったね。さあ、天神山城落とせるか。落ちた、ナイス、いいぞ。面白い。さあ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 、じゃあ次は、行きます。そうやな、じゃあ津山城行こうか。はい、進みます。さあ、どうする。あー、でこっち来ちゃうか。ね、待って待って待って、行きます。こっち行こう。はい、進みます。さあ、どうする。はい、あー、で志と志志特性効果解放。地の利が解放されました。地の利とは、地の利とは、領内で決戦すると部隊の防御力が上がる。素晴らしい、いいね。はい、さあで、岡山城到着。さあ、岡山は強行8日早い、いけ。さあ、次はこちら。じゃあ菅さんを送り込んでいきましょうか。菅さんはじゃあ備中高松城、はい、行ってもらいましょう。はい、皆の者、さあ行きましょう。どうする、我に続け。さあ、最上義昭、最上の策何を狙っている。で、鳥取城落とした。ナイス、素晴らしい、いいぞ。我らは止められぬ。じゃあ次はこちら、津山城。うわー、ちょっと戦場上限厳しいので、こっち、じゃあ高田、はい、我に続け。さあ、で向こうが、どうするどうする。はい、で岡山城落とした。ナイス、オッケー、勝ち時を上げよう。さあ、で、この方をじゃあ、逃がして、さあ、浮田家スピード攻略なるか。参ります。じゃあ備中高松城行きましょう。うわー、7000人来るじゃん。7000人来るじゃん。なんでなんで。じゃあ合流。ここはそうだな、とりあえず騎乗させるか。一旦じゃあここ、入場、直江兼次、はい、じゃあ入場させて、で他は騎乗、お疲れ。さあ、どうする。で、徳川家なんですか。あー、豊臣家に戦を仕掛ける。これは徳川家応援しますけど、助立するぞ。応援するけどね。かたじけない。さあさあさあ、世の汚れを、あーで、いや様、あー、三つ葵の密書をもたらさん。さあ、援軍がね、使えないっていう。あーで、対面の対象となったのは豊臣家。さあ、で、うかうか知られ、じゃあ私たちも豊臣家攻めましょう。よし、行きましょう。はい、さあ、便乗するぞ。即なし。さあ、で、正幸は愚か者よ。そうですよね。愚かですよ。あー、で、きっかけ取る。助立ちいたす。さあ、で、徳川家ありがとう。助立ちするぞ。皆さん、さあ、攻めるぞ。さあ、豊臣家も攻める。じゃあ7200、5300か。待って待って、こっちが、到着が34日後か。なので、それまでに着かないとね。これで、決戦開始まで20日、ちょっとあれだね。待って待って待って、まずは
ここに集まりまして、そうやな。じゃあ、これで集まって進みましょう。で、次はじゃあこっち行きましょう。行きましょう。ね、まあ、とりあえずここ、はい、進みましょう。さあ行ってみましょう。さあ私は何をテンパっている。皆の力、さあ豊臣秀頼、猛攻、これ姫路城はね、私たちが取りたい。報告いたします。先月の収支です。はい、表情でございます。待ってました。この策はいかがでしょうか。新しい方策提案。そうやな、騎馬突撃訓練欲しいな。いや、ここは引き続き論議をどんどん取っていこう。商業と論議、はい。でピッカン、この方と、じゃあ金継ぐと正幸、この2トップすごいな。これにて表情を終えよう。さあ、で、梶村新設、まあ、待て、まあとりあえずこのままでいいか。うん、じゃあこのままでいきます。はい、ご命令を。さあポイントを大事にしておこう。さあ、先ほど築城したこちら五千城と土地王城できましたね。じゃあ次はここに準建所じゃなくて、宿場町、じゃあ建てておきましょうか。さあ足軽を集めておきましょう、今のうちにね。さあ、では進めていきましょうか。まずは豊臣浮田攻略いきましょう。さあ兵糧がちょっと心もとないけど、でこちら、備中高松城、標高80日行きましょう。いやー、きつそうだな。方位148日、いやー、水攻め90日でいいか。はい、行きましょう。待機します。さあ金をじゃんじゃんと買っていこう。で、次はこちら汚染、手を打ちましょう。じゃあ汚染は姫路城向かってください。参りましょうか。さあ、嬉しいことに金はたくさんある。じゃあそやな、こっち行けそうだね。じゃあここは後に続け、上市場だっけ。あ、上市場合ってる。よし、行きましょう。はい、さあ高田城到着。高田城は標高37日、いやー、方位48日でしょ。はい、さあそしてさあどうでしょうか。はい、で姫路城到着。姫路城は標高73日。うん、大丈夫か。行きましょう。さあ頑張ろう。で、おごうが来てる。おごうが来てるよ。はい、で攻撃中の備中高松城にナーセンが到着。くー、これ大丈夫か。いけるか。勝敗がいかに豪華采配したいでしょう。大丈夫。ダメか。ダメか。くー、きついな。待て。じゃあこっち5100遅れるかな。まあやめておこう。はい、でこちら上市場に向かおうとしていた部隊なんですけど、予定変更。津山城の方へ行かせましょうか。はい、出陣します。さあどうする。さあどうする。で7200が高田城に到着。まあ大丈夫でしょう。さあ跳ね返しちゃいなさい。で四季なさとも OK。 このようなよし、ナイス。さあでは引き続き、で渡辺官兵衛捕まえたか。まあ逃がしてあげましょう。この人強いよね。ことじけなし。で次はこっち18500集めてんのか、すげえな。いきます。なんだったらじゃあ18000だもんな。あー、やっぱ津山城の方がいいか。はい、後に続け。さあ、で津山城到着。津山城は方位58日。はい、でまた集まろうとしてるよね。14000。じゃあ7400。兵糧が切れる。あー大丈夫、来月兵糧が入るからね。さあ、で向こうの勢いは止まらず。くー、きついな。いやー、これ厳しいか。あー、でも、あ、向こうがいなくなった。オッケー、なぜだ。これは行幸で、秋になって兵糧が入ります。先月の収支27000。いいね、だいぶ増えたな。ご命令を。で徳川家の援軍をあと1ヶ月で返さないといけないから、なんとか高田城を落としてほしい。行きましょう。さあ、で高田城落とした。ナイス、オッケーオッケー、いよいよ。さあ、でじゃあ次は手を押します。こっち行こうかな。それか備中高松行くか。こっち行くか。はい、行きましょう。我に続け。さあ豊臣家も攻めていこうね。でこちら伊達家が南部家に戦を仕掛けた。これはもちろん伊達家を応援しましょう。助太刀するぞ。応援してるぞ。
さあ今はいい顔してよく。でモガミ家も南部家攻めるか。これはモガミ家を応援しておこう。助け立ちするぞ、はい、私たちはみんなの味方だよ。さあで、はい、素敵なザザもオッケー。このようなところだ。さあで、ヤバセジョン落ちるかな。行ってみましょう。遅れるものは切る。さあ、伊達政宗本気ですね。さあ行きましょう。で、兵が持った。で、ヤバセジョン落とした。オッケー。よしよし、いいよ。我らは止められぬ。あっけなこうしたね。で、次は逃がして、はい、すまねえな。で、待て、こっち高田城に兵が向かってってる。そうだな。行くぞ。まあ、じゃあこのまま上市場やっていきましょう。で、そうだな、じゃあこっちの7400をこっち向かわせるというのはどうだね。はい、進め。さあどうする。はい、プレッシャーをかける。で、よし、上市場戻した。ナイス、いいよ。勝ちよ。この2人をさあ逃がしまして、はい、かたじけない。で、そうだな、行くぞ。じゃあこっち向かわせるか。出陣する。いやー間に合わんな。行くぞ。じゃあこっち、はい、高田出陣する。はいよ。使いの者が来たよ。で、ガモーキより交渉の申し出。通商協定締結か。ちょっとね、証券の売り上げをね、ガモーキに取られたくないから拒否。ダメ。さあそして待機する。で、7600がどうなる。よくぞここまで耐えたものよ。これよりは己の道を歩むがよかろう。これはどういうこと。報告いたします。それどういうことですか。先月の収支。ちょっと家康様、これより表情でございます。で、次はまあとりあえずここは軍事と論議取っておきましょう。はい。で、ピッカー、沢田正幸、そして直江兼次からの沢田幸村。はい、いいでしょう。これにて表情を終えよう。さあ安定の3トップ。そして取れる方策はね、そうやな、まあそうやな、じゃあ交付支援だけでも取っておこう。はい。で、あと梶村新設も取っておく。はい。騎馬突撃訓練はもうちょっと待とうか。はい。ゲチよ。やっぱりそうです。徳川家との親友の関係がね、解消されて現在同盟に切り替わってるね。対等の立場としてやっていこうということでしょう。さあでは、じゃあ次はそうだな、じゃあ浅野家、従属はできないか。まあとりあえずじゃあ同盟だけでも結んでおきましょう。はい。で、蒲生家、同盟は結べない。で、従属もできないか。じゃあとりあえず蒲生家とじゃあ進言しまして、はい。で、堀家ともじゃあ進言やっておきましょうか。はい、じゃあお願いします。あとそうだな、金森家か。じゃあ、はい、じゃあ進言お願いします。さあ行きましょう。はでね、気づいちゃいました。こちら姫路城がね、攻めきれない。あー、これ難しいな。ダメだ。姫路城落とせず。なので姫路城もおごに取られちゃうでしょう。まあ仕方がない、行きましょう。諦めよう。で、じゃあ次はこの方、山吉さんはじゃあ入城させまして、はい、入城させて、で高田城なんとか守りきってほしいな。さあ行きましょう。さあで、じゃあ4200、じゃあ欲しい。はい、進め。さあどうする。で、高田城、吉川広家到着。また牢城。はい、じゃあ頑張ってください。でも攻めにくそうだね。さあじゃあその間に浮田家を狙う。で、姫路城攻めがおごうに変わっちゃってる。くそー、悔しい。そうやな、ちょっと出せないか兵。はい。で、津山城落とした。ナイス、オッケーオッケー、ありがとうございます。で、徳川家の援軍返しました。で、この方を投与しましょう。あー、74歳なんだ。はい。で、この方逃がして、はい。じゃあ引き続き直江兼次は、こちらの下津以上。はい、進みます。さあ向かいましょう。で、備中高松町到着。ここは水攻め143日か。ちょっと時間かかるな。これはですね、浮田家壊しましょうか。ちょっとね、攻めきれん。まあそれでいいや。はまあ徳川家に取られることはないでしょう。
さあ、でじゃあ行きます。こっち行きましょうか。豊臣攻め進みます。はい、さあ行きましょう。で、真田さんは起乗してください。お疲れ様。はい、さあ行きましょう。さあまずは浮竹と交わしていきましょう。行くぞ。さあ姫路城悔しい本当に悔しかった。口をしき。あーで高田城も取られちゃった。しまったあーここ取られちゃったか。まあいいや。で浮竹子はしまった。タッチの差で間に合わなかった。さあでも蘇合城は私たちが取る。堀家と通商を結べる間柄になりました。いやーここは結んでおきません。報告いたします。さあということで今回はここでしていきましょうか。はい、ご視聴ありがとうございました。次回をお楽しみ。よろしければチャンネル登録、高評価お願いします。ルペンでした。さよならー。